嬉し恥ずかし美しい、どうもレインボー池田です。イケピース。そうそう、なんかいけるかなと思ったんですけど、ちょっと恥ずかしくなりましたね。イケピース。そうそう、はい、久々にやる質問コーナーをですね、夜やってみたいと思います。風呂上がりに撮るっていうのが安定になってきましたね。はい、今日はですね、ちょっと隙間に埋まってたパックが出てきまして、ちょっとどっかで使わなあかんなと思ってロフトで買ったんですよ。370円、自分で買ってたのにちょっと使い忘れてしまったんで使おうと思います。無添加主義ハーバーさんのヨーグルト乳酸菌10億 VC500、ね、だいぶ前に買ったんでもう10億個あるかどうかわかんないんですけど、はい、ヨーグルト乳酸菌、僕ね、あの吉本坂っていうアイドルグループで吉本の乳酸菌飲料レインボー池田ですってちょっとね言ってたんですけど、ちょっと今でもあんまり自分では意味わかってへんっていうねことがありまして、これしながら質問答えていきたいと思います。よし、じゃあ早速募集すっか。自撮りしてそれに乗っけて、よし、じゃあ YouTube で答えます。質問どうぞ投下します。オッケー、投下しました。タックしますわ。おお、おお、あれ、そんなヨーグルト、ヨーグルトって感じじゃないのか。僕ヨーグルト大好きなんですよ。乳酸菌料大好きなんです。あ、でもなんかしっかりしてる、僕大好きです、しっかりしてるやつ。これ可愛いっすよね。あの彼氏の前でパックする人おすすめですよ。こうやってやるやんか。この涙袋キンキンにしてちょっと折るんですよ。このパックで涙袋作るんですよ。色っぽく見えますよ。さあ来たかな。うお、ありがとうございます。一瞬で。はい、メギーさん、もうじゃあ10分、こっから。アレクサー !12 分タイマー。じゃあ12分の質問、開始や。イケちゃん見つけたら話しかけてもいいですか？メギーさん、もちろん。アンピさん、ドラえもんやって。あったあったな。26.053。今一番欲しいものは何ですか？そうや、てか、免許取りました。ほんまは車を乗りたいです。てか聞いてください、免許取った話したかったんや。免許取りました、ついに。1年半かけてで教習所に行かずして、で教習所っていうか、まあ教えてくれる先生みたいな人はいたんですけど、その人に教えてもらってたんですけど、教習所に通わずして、サメズの免許センターに何度も何度もチャレンジしてやっと取りました。めっちゃ長かったっすわ。一回仮免取ったんですけど、仮免また取り直しみたいになって、仮免の技能試験受けたんですけど、そこは一発で行きましたよ。あー、縦列駐車難しかった。で、こっからね、シェアカーをね、運転しまくろうと思ってるんですよ。シェアカー。なんかね、要は街中であるじゃないですか、シェアカー。レンタカーみたいな。ちょっとそれをね、運転していこうと思ってるんです。やったー、嬉しい。やっと幕張まで行きたいですね。まあ、1年ぐらいはちょっと人乗っけんの怖いんで、いつか人乗っけていけたらなって思うっていうのが僕の目標なんで、3年後、車買います。池田はかっこいい。うるせえ。スキンケア何してますか？今はヨーグルトのパックしてますよ。カツラ何個持ってますか？あ、60個ぐらいあったんですけど、今30個になりました。ビール我慢するのやめませんか？今年入ってビール我慢してるんですよ。イエーイ！今んとこ我慢できてます。だからもしもビール飲みたくなったら、で、僕、ウイスキーめちゃくちゃ酔うんですよ。ウイスキーもパタパンってなっちゃうんで、今は焼酎ですね。麦焼酎をソーダ割りしてます。はい、4月から社会人です。実践しているストレス発散方法はありますか？なんか1週間に1回とかストレス発散方法やったらあれなんですけど、今日絶対これするみたいなこと決めてたりしますね。ライブ中絶対1個これ言うぞみたいな、そのどんな突拍子もないこと言おうみたいなとか、なんかね、一個その場その場でのストレス発散は見つけといたら楽ですよ。今日は3人と喋ろうとか好きなお寿司のネタはサーモンと、あ、
僕スシローでバイトしてたんですよ、高校の時に。それで3年間 NSC の養成所のお金貯めてたんですけど、そこでスシローで、俺だから今はもうスシローでお笑いやってるようなもんなんですけど、サーモンとあとスシローのサーモンアボカド、エビアボカド、エビアボカド大好き、めちゃくちゃ好きです。エビアボカドばっか言ってた。池ちゃんが何か大切なことを決めるときの判断基準は何ですか？後悔しない方ですかね。池ちゃんとお付き合いするのに何歳差までならありですか？あんまり年齢は条件にっていうかあんま入ってない。でも実際花婿修行中なんでね、そこは頑張っていきたいです。あんま年齢は関係ないですよね。でも僕条件厳しいですよ。ホワイトニングとか行ってますか？あ、行ってないです。でも歯医者さんでクリーニングはたまに行ったりしますよ。おすすめのパック教えてください。あ、今いいぞ。なんかヨーグルト好きなんで、ちょくちょくちょ。運動神経悪い芸人で好きになりました。自分が一番得意だと思うスポーツは何ですか？まだダンスっすかね。ねえ、吉本坂でやってますし、もうキャンメイクのことは、好きですよ、ずっと。キャンメイクのこと好きですよ。今でも使いますよ。眉毛の、眉マスカラとか、アイシャドウ持ってます。ぶっちゃけモテますか？普通の人よりは。オートミール生活続いてますか？あ、続いてますよ。やってるよ、ちゃんと。好きな人に付き合ってる人がいたら諦めますか？高校の時は好きな人に付き合ってる人がいたけど、告白しましたけど、大人になってからはないですね。尊敬してる先輩は、そんないっぱいたくさんいますよ。オモリゾンの東さん。認識してもらうにはどうしたらいいですか？いろんな人にね、好きな人とかに。でもこれは結構思ったより芸能人の人はリプとかくれる人覚えるはずですよ。皆さん有名な人に送った。でもその覚えられ方もあるんで気をつけてくださいね。その変なことばっか送って覚えてもらってたら嫌いな覚え方しちゃうんでね。それでも異性に対するアタックとかもそうかもしれないですね。明日の天気は何ですか？アレクサ、明日の天気は？明日、すいません、アレクサが住所言っちゃったんでピーします。すいません。メイクとか研究してたんですか？それこそ美容系 YouTuber さん見たりとか雑誌見て勉強してます。誰に憧れて芸人になりますか？藤井隆さんです。池田さんの身長の高さが分かりやすい写真とかあってみたりです。うわぁ、何と並べたんです。177センチですね。意外とでかいんですよ。だからこう営業とかで地方行った時とかはジャンボでかいより僕でかいの方がびっくりされますね。池田もでかいんかいみたいなね。びっくりされます。今バックしてますか？してますね。バレてますね。女性になったら付き合いたい男性芸人は誰ですか？うわー、楽しそうなんで辻井さんすかね。アイロンヘッドの、なんかギターできるし、楽器できるし、歌できるし、スポーツできるし、なんか一緒に盛り上がってくれるしですかね。おすすめのダイエットをおすすめください。僕はオートミールですけど、なんか気軽にできるのはなんかやらないことを決めることですね。夜炭水化物取らへんとか、あと飲み物で糖分を取らへんとか、あと間食をしないとか。てかこれだけでいけると思いますよ。間食しない、飲み物で糖分を取らない、夜炭水化物を取らない。てかこれだけでキープは絶対できると思いますね。僕そうですよ今。仲のいい先輩後輩同期は、先輩は、ポールマンのしゅんさん、ビスケッティの佐竹さん、小森園のひろしさん。同期はひょっこりはん、ボル塾田辺、はい。後輩は中村、あとナイチンゲールダンス安、満腹エナジェット松下、あとバチョフ、池田軍団みたいなのもあるんですよ。はい、なんかね、 LINE グループがあるんですけど、勝手に LINE グループの名前変えられたりとか、はい、あとどんどん人がね、勝手にヤスが勝手に人を入れていくんで、最近花ちょうちんの菊池くんが急に入ってきたりとか、ちょっとね、 あらこんにちはみたいなことが多かったりしますね。あとぼる塾のはるちゃんも仲いいですね。 あとサンタモニカのマイム、ですね。レインボーコントチャンネルのネタで池田くんがお気に入りのネタはありますか？
あ、最近お気に入りのキャラがね、あのさやきくんっていう、あ、マギか、あ、僕はちょっと気合いですけどっていうさやきくんにハマってます。可愛いですよね。自分磨きを三日坊主にしないためにはちゃんと目標を立てることです。なんか体重計乗って何キロまで痩せるとかでちゃんとやっていったら大丈夫なはずです。はい。ネイルケアしてますか？してないですけど、割と爪切って整えてみたいなことはしてます。結婚願望あります。めちゃくちゃあります。もう早く結婚したいですね。眉毛サロンどんな感じですか？いや、めっちゃいいっすよ。デコ上げやすくなりましたね。香水とかっておすすめありますか？なんか男の人も女の人も好きそうなのつけたらいいんですかね。歯ブラシは電動派ですか？気になる？電動派ですよ。気になりますか？過去に戻れるなら何歳に戻りたいですか？うわー、どうやろな。今の脳でですかね。でも NSC の時とかって、あれはあれで楽しかったな、青春やったな、みたいな感じで思ったりしますよ。好きなアイス教えてください。アイスのミカフェオレやばいっすわ。めちゃくちゃ好きです。美容男子ってもらって嬉しいプレゼントは何ですか？うわー、知らないコスメですね。めちゃくちゃ嬉しいっすね。うわ、こんなんあるんや、みたいな嬉しいです。ネタ見せの時間オーバーに厳しい先生の中のピンネタは池田さんの即興です。あ、そうですね。YouTube やるんでぜひ見てください。結構アイメイクで、失敗して準備に時間かかっちゃうことが多いんですけど、どうしたらいいですかね？いや、もうこれは慣れしかないですよね。とか、新しいのやる場合はちょっと事前にやっとくとかも、あと見ながら練習しとくみたいな感じでいいですね。これからやりたいこと、挑戦したいこと、わー、音作りをできるようにしたい。作詞作曲をね、めちゃ好きなんですよ。でも鼻歌で何かな、みたいな感じなんで、音打ち込みとかできたら嬉しいなっていうのと、あと、いけばな教室に通ってるんで、月1回に。そのいけばなを、そうですね、ちゃんと、できるようになりたいですね。お母さんの好きなところはどこですか？今で、連絡返すの早いところです。逆に、はい。次やりたい女の子。びっくりした。えぐい質問かと思いましたね。そうですね。何系かな。うわ、でも、がっつり、不思議なメイクとかやってみたいですね。バリッバリの、その、シュウエムラみたいな女の人とか、シュウエムラの表紙やみたいな、シャみたいな、そんな感じのとかメイクやってみたいですね。自分が炎上したなら、アレクサ3分タイマー、アレクサタイマーありがとうね。アレクサタイマーありがとう。アレクサタイマー切って。質問じゃないけど、生きてて偉いって言ってほしい。偉い。自分が炎上したならどんな理由で炎上したと思いますか？うわー、炎上か。俺気使って喋ってるしな。感情的にもあんまならへんしな。自分が炎上。なんでこんな出てこへんやろ。逆に、あれですかね。この、池田結婚して、ちょっとショックですかね。恋愛できる気がしない。いや、無理してしなくていいですよ。芸人をやっていなかった今頃は自分は何してたと思いますか？一回よぎったことありますね。なんかもうそれこそ全くお金もなくてどうしようってなってる時に、おもちゃ会社の人がすごい幸せそうで、僕子供好きなんで、なんか子供に夢を与えたりとか、子供の幸せな顔を見れる職業いいなと思って、うわー、おもちゃ会社働きたいなって思ったことあります。それかでも一応日本映画大学さ、脚本コース卒業してるんで、作家さんかな。美を追求し始めたのは、それこそレインボーで女の子役やるようになってからですね。最近の嬉しかったエピソード。最近の嬉しかったのは、免許取るのは嬉しかったんですけど、てか、今週が3月26日なんですけど、今これ撮影日が。ちょっとアレクサ、もうちょっとお話しさせて。アレクサ、タイムありがとう。3月26の週なんですけど、収録にね、テレビの収録5本あったんです。めっちゃ嬉しかったです。ジャンボと嬉しいなーって言ってました。初めてです、こんな。嬉しかった。ありがとうございます。めっちゃハッピーです。というわけで、以上、池田の質問コーナーでした。
てか免許ツイッターのっけよ、みんなに褒めてもらおうじゃあね、バイバイ。チャンネル登録&グッドボタンよろしくお願いします。概要欄にも載っけるんですけど、よく質問でも今あったんですけど、この何のコスメ使ってるんですかっていうのを、だから質問いっぱい来ちゃうんで、この下のルームってところ開いてもらったら、何使ってるかとか全部載せてたりとかしてますんで、ぜひ見ていただければと思います。質問たくさんありがとうございました。というわけで、以上質問コーナーでした。バイバイ。バイバイ、下手くそ。いけピース。